こんにちは。ザ・ビジョン・フォー・アニマルズの小林義孝です。こんにちは。ザ・ビジョン・フォー・アニマルズの赤坂みのりです。今回は犬種、猫種別になりやすい病気シリーズの1回目としてトイプードルに多い目の病気について赤坂先生と一緒に解説させていただきます。トイプードルは日本でも飼育頭数がとっても多い犬種ですよね。JKC の登録犬種でも毎年トップクラスの常連です。それだけ身近な犬種である一方で、実は目の病気もとても多い犬種であるというのが私たち獣医眼科医の実感ですよね。はい、待合室に出てみたら待っていらっしゃった患者さんが全頭トイプードルだったっていうようなこともよくありますよね。そこで今回はトイプードルの目の病気の中でも特に気をつけなくてはいけない3つの病気について焦点を当ててお話ししていきます。その前にそもそもの話ですが、同じ犬や猫でも犬種や猫種によってなりやすい病気が異なるというのは意外と知られていないかもしれませんね。そうですよね。特に犬は様々な犬種が存在します。とても小さなチワワともうまるで子馬のようなグレートデンが同じ動物だとはにわかに信じがたいかと思います。同じ動物なので遺伝子的にはそんなに違わないはずなのに、見た目が犬種によってこれだけ違う。それはつまりですね、犬種によって遺伝子が似通ってしまっている。近親交配に近い状況だということが言えると思うんですね。そのためにより遺伝的な病気が出やすいという傾向があるということです。最初からなんだか難しい話になってしまいましたが、とにかく犬種ごとになりやすい目の病気が異なるので、ご自身のワンちゃんがなりやすい病気を知っていただいて、できるだけそれを予防するのが大切ということですね。はい、その通り。前置きが長くなってしまいましたが、トイプードルで問題になりやすい3つの病気について早速見ていきましょう。トイプードルで特に注意したい目の病気は白内障、網膜萎縮、硝子体変性症、この3つだと思うんですがいかがですか？はい、この3つは実際に見えなくなってしまう、あるいは網膜剥離や緑内障といった失明につながる病気を引き起こしてしまいますので特に重要です。それでは早速解説していきましょう。まず白内障ですが、日常的に診察をしている中でもトイプードルの白内障は本当に多いなという印象があります。1日に3眼白内障手術をするという場合に3頭ともトイプードルということも珍しくありません。多いですよね。特にトイプードルでは 1,2 歳という若い年齢で見つかるケースも珍しくありません。赤坂先生は白内障に関して多くのデータを集めてその研究結果を海外発表もしていらっしゃいますが、トイプードルの白内障に何か特徴がございますか？はい。白内障は混濁が起こる部位によって角白内障や筆白内障、Y 字縫合線混濁などと分類されているんですけれども、いずれのパターンもトイプードルで起こりうるようです。Y 字縫合線の混濁はあまり進行しない場合もあるんですけれども、それ以外の白内障では比較的進行が早く、初診の時点ですでに水晶体全体が濁っている成熟白内障になっていることも少なくありません。発症年齢はいかがですか？1、2歳という弱齢から中年齢、15歳以上という高齢まで、どの年齢でも発症しているように感じます。より遺伝性が疑える弱齢や中年齢では比較的進行が早いと感じています。本当に数日で真っ白になったとおっしゃる飼い主さんも少なくないんですよね。弱老で発生するのも決して珍しいわけではなくて、数年単位ではなくて数日数週間という単位で進行しますので、気づいた時には本当にあっという間に真っ白になっているということも多い病気だと思います。さらに白内障は目が白くなるだけではなくて目が痛くなる病気でもあるんですよね。はい。成熟白内障がさらに進行すると、水晶体の中のものがですね、眼球内に溶け出して過熟白内障という状況になります。この段階だと眼内炎症が強く生じて、これは水晶体起因性ブドウ膜炎と呼ばれるんですが、とても痛いので目をしょぼしょぼしたり、白目が充血する、目やにが出るなどの症状が出ます。特に急速に進行した場合は、水晶体から漏れ出すだけではなくて水晶体が破けてしまって急激にドバーッと出てくることがあるんですね。それは水晶体破砕性ブドウ膜炎と言われるんですけど、それはものすごくさらに強い炎症が起こってしまいます。ブドウ膜炎が起こってしまうと眼球にダメージが出ます。
緑内障や網膜剥離を起こす可能性が高くなってしまいます。そうならないためにも1、2歳という若いうちからですね、白内障がないかどうかチェックを受け、もし少しでも濁りがある場合には早めに眼科専門動物病院を受診することをお勧めします。では、治療法についても簡単に説明します。小林先生お願いします。はい。白内障を治すとしたら、今のところは手術しか治せる方法はありません。ただし、手術をしたら正常な目に戻ってしまうというわけではないんですよね。残念ながら白内障で一旦視覚を取り戻しても、緑内障や網膜剥離といった他の病気が出てきてしまって失明するということも決して少なくはありません。手術さえすれば全てが解決するというわけではないんですよね。そこが重要です。一般的には視覚障害の程度や年齢、進行スピード、ブドウ膜炎や破膿といって水晶体の袋が破れてしまうという状況が出ることがあるんですが、そういったことの有無を調べてですね、手術をする時期とかを考えていく必要があります。で、詳しくは疾患シリーズの動画でお話ししますので、そちらもぜひご覧ください。はい。これらに加えて、トイプードルの場合には、これからお話しする残り2つのなりやすい病気、網膜萎縮と小子体変性症ですけれども、それらも一緒に考えなくてはいけないという特徴があります。なので治療法を考える際には、本当に多くのことを考えていくっていうのがトイプードルの白内障の特徴になりますね。